下小学校1年生から中学校3年生までの子どもだけのよさこいチームとなります。2時間ほど空く時間があったんで爆点できるかなと思ったんですけど、爆点はできませんでした。これ以上よさこいというものを皆さんに見てもらいたいと思います。コネクション、結成5周年ということで反抗期真っ只中、息がって紫の衣装を着てみてもやっぱり可愛いのは大好き、マオの真似してお化粧してみてもなぜだか全員おちょぼ口、でもパパが大好き、ママが大好き、そんな可愛いを詰め込んだコネクションの演舞、お楽しみください。さあコネクション踊るね。やんちゃな落ち子の青春ちょっと前。Thank you.
第9回よさこい大阪大会、残すところあと3組となってしまいました。続いて36